ぴょんぴょんぴょこぴょこくこぴょんです。ぴょこきゅうちゃんです。はい、今回はですねサンキューマートさんに行っていっぱいね購入してきたので、今回はその購入品紹介をしていきたいと思います。それでは早速レディーゴー。はい、こんな感じでね紹介していきたいと思います。まずは一つ目はですね、こちら私今着てるんですけども、生きてるだけで褒めてほしいっていう書いてあるやつですね。はい、イラスト屋のうさぎちゃんがなんか寝っ転がってるのかな、すごく好きなのでちょっとね見つけて、次こちらです。タン、一生押すって書いてあるんですけど、ちょっとねこれもね着たいと思います。次、じゃじゃん、ピエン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 ですよ。本当にこちらねピエン靴下です。はい、白と黒があったんですけど、これなんと2点で390円なんですよ。すごくないですか。またね履きたいと思います。これ、はい、次ダダン、サンキューマって言ったらバスコブルでしょ、あの私的なんですよね。で前回はここにハートを持ってるやつがあって、そう、それはちょっとねちょっとカバンにつけてるんですけど、前これ見つけたったんですけど我慢してたんですけど、もうね、もう見ちゃった。あ、ね、もう、あ、買いますみたいな。買いますみたいな感じで、もう買っちゃいましたね、これも。本当に可愛い。次はですね、ででん、可愛いですよね、このポーチ。私、メイクのポーチが欲しくて、ちょっとサンキューマートにあるかなと思って見に行ったんですけど、ポーチがすごく多くて、その中からね、ちょっと自分の好みなものを選びました。結構いっぱい入りますね、これは。入りますね、はい、なのでねこれもメイクポーチとして使っていきたいと思います。はい、次、じゃじゃん、ヘアアイロンケースですね。はい、こんな感じで可愛いのでちょっとこんな感じで入れましたね。すごい、私一瞬見た時ペンライトポーチかと思っちゃったここにねヘアアイロンケースって書いてあるから、やり終わったら熱いのでちょっとこれで入れたいと思います。はい、次、やっぱりスコブルですよね。あのねこれねミラーですね。これちょっとね見つけた時お、ミラーだーみたいなの思って、ミラーはね結構いいですね。これクマさんとサキさんがいます、ね、この感じで今度後ろもくっついてますね。もう挟まれたいですねこの真ん中に。かわいいね、もう見てるだけでズッキュンみたいな、ズッキュンドッキュンバッキュンみたいな。はい、こんな感じで、ででで、みたいな。はい、スコブルです。可愛いよね。ハート持ってるやつもう可愛いな。そしてね、見て、このポーズと一緒のポーズするの、これ。可愛いよね、もう。結構サンキューマートって売ってるんですよ、スコブルが。すごい売ってるので。もう、神ですね。はい、次、でんでん。アロエジェルです。これそうサンキューマートで売ってるんだと思って、これもまた390円なんですよ。すごいよね。これもね愛用していきたいと思いますはい、次こんな感じです。ザバニーちゃんのポーチ結構入って、ちょ巾着袋かな、かわいいのでね、これもね、まあ、使っていきたいと思います。これはですねなんかポーチ、ミニポーチですね。これはナースみたいな薬なんか、うん、背景が薬なんだけど、めちゃくちゃ可愛いもん。最近闇皮系にハマっていまして、これね入れるのはね、あの絆創膏とかナースとかでさ、そう結構似合うよね、絆創膏とかリップとか入れてたら。だからそんな系、そういう系の小物系をイヤリングとか入れたいと思います。はい、次バトルロバゲーム対応スマホ用コントローラー、携帯をこの中に入れて、これも自由自在に伸びられるので使えそうだなって思いました。はい、こんな感じでね、こちら、うわ、こちらのあのコントローラーみたいなのもちょっと出してつけてみました。はい、こんな感じで、まあ、小屋コードおなじみに開いてるんですけど、ここがねちょっとポコポコなってるんですけど、これあのこの指で移動して、でこれで銃撃つみたいな、これでなんか作業するみたいな感じですね。
普通に押すだけなんですごく簡単ですね。ペタペタなのにタップすれば起動してくれるので、これ本当にいいと思いました。ラスト1個だな。ラスト1個だね。ラスト1個はわーん、こんな感じです。ここに携帯を入れて、この中にティッシュを入れてみたいな。はい、組み立てたらこんな感じでした。見た目が可愛いし、ちょっと活用できるからすごくいいと思います。こんな感じで今日は購入しました。いや、もう満足ですね。はい、じゃあ終わりたいと思います。今後がよかったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。次の動画も見てね。バイビョン。